ミュージパミュージパ。ミュージパヨロ何の音？それなんか食べてんの？何食べんの？何食べんの？シフォンケーキシフォンは結構がっつり重めいくな。重いよそれは。シフォンケーキ美味しいでしょ？今日ご飯食べた？姉ちゃん。今日まだ食べてない。何食べんの今日は？何食べようか。なんかね、最近食べたいものがないんだよね。なんかおすすめある？おすすめ？キュー。すいません。おすすめは何え、くしゃみ？咳払い。ちょっとミスっちゃったじゃん何今のそうキュートだ。ちょっとそうキュート？そうキュートでした。すいません。なんか咳払いだから、ほら、タントが詰まった時にっていう、あれみたいなやつだから。あれみたいな、それはもうってやんないなるほどね。なんかね、最近ね、エチチを学んでんだよ。エチチ？そう、どうやったらねにセクシーなファートが増えるかについて協議してて、自分の中でセクシーなファートが増えてほしいの？そう、なんかちょっとだけ足りないね。じゃあ、18金とかじゃないよ。18金とかじゃなくて、なんか18金いるんだ、マジで。なんか、半脱ぎでちょっと、そう。なんで増やしたいの？いや、なんかわかんないけど、そっちの方が、男子諸君が、うおーってなるかなと思って。男子諸君にうおーってなってほしいってことね。いや、それはやっぱそうよ。だから、ちょっと、でもその咳払い採用していけば、いけるかも。ちょっとセクシーすぎちゃってね。ねねさんにはまだ早いかもしれません。それ咳払いじゃねえだろ、マジで。なんかやだな。違う？なんか嫌なんですけど。違うか。